なか数値としては上がってきていません。いやーちょっと借りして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 、もういいって、借りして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 、何も打つんだマジでよ。おいカープキラーすぎる、いや松田キラーすぎるって、借りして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 、マジかよ、カリステカリステ、マツダ打率も3割3分3厘で、去年もホームラン5本中3本マツダスタジアムのカリステカリステカリステ、おい、なんでそんな打っちゃうカリステ、いや去年の対カープ打率も3割5分3厘カリステ、おいカープマジで、金曜打率も10打数の5安の5割でね、このフライデー男、さらに初球打率も3割5分7厘と初球甘く入ったの見逃さない、カリステカリステマジでもうえくいわカリステ、カリステ、ようさす、帰ってこい菊池、帰ってこい帰ってこい菊池、帰ってこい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 帰ってきたんですよ、オッケー決定決定、グッチョブよ、ナイスバッティング、いやー素晴らしいね、この前の試合甲子園で今シーズン初ヒット初ホームランを放ったケンティがこれ2試合連続だって、ナイスや、点取られたとすぐの回、素晴らしい若鯉大活躍やないよこれ、ナイスグッジョブ、ケンティもね去年は一軍出場なかったからね、そんな中で巡ってきたチャンスをしっかりとものにするケンティ、好きや、ナイスや、よーしもう行って、はい、おっとおっと、落ちろ落ちろ落ちろ、おっしゃーでかい、走れ走れ、せいかね、ナイスよ、走ったでかい、ナイスよ、オッケー、矢野ちゃん、矢野ビーグッジョーや、オッケーオッケー、矢野が打った、矢野が打った、いやー矢野もね、対左の打率は3割超えの左キラー、さらに中日戦も3割8分5厘とね、このドラゴンズキラーやのナイス、得点圏こそね、もう10打席以上立って1本ヒット1本で打率0割8分3厘やったんだけどね、得点圏打率もそんな野郎がここで1本、うーんでかい、すぐさま同点に追いついた、でかい、矢野ちゃん、矢野ちゃん、ごっつーの回答、うん、抜けろ抜け抜けたー、勝てこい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 、アキさん走れ、アキさん走れ、アキさん走った、勝てた、開拓開拓、4番こそのチャンスに強すぎる、開拓マジかマジか、すっごいわ、今シーズン得点圏内差4割2分3厘、セリーグ2位の海斗くん、4番の小僧の素晴らしいね、これで3試合連続打点よ海斗くん、5月も絶好調男の海斗くん、打率は4割超え、得点圏打率も5割とね、5月男海斗くん最高や、対左もね苦にしなくて打率3割だしね、いいや海斗くんマジ素晴らしい、やもう4番小僧、4番小僧や、あとせ松山なノーケー、帰ってこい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 、いけるやろ、帰ってこれるや、やろちまった、やろちまった、回って回って帰ってきたアンパンチ、出た出た、まっちゃんの一本、素晴らしい、まっちゃんナイスや、最高やこれ、いやこの前はね松田です、
久しぶりのホームラン打って松田大地も3割8厘とで対中日も3割3分3厘のドラゴンズキラーマッチャン早めの大野策だったけどねそのマッチャンがここで1本アンパンチ大事やーでかいよし逆転してから中押しダメ押しと効果的に点取れてるよこれアドワに勝ちよーマッチャンゴースケイゴースケイよっよっしゃーでかーいゴースケも一本でかいダメ押しやーゴースケ久しぶりやーナイスやーゴースケも一本素晴らしい試合だよこれナイスじゃないのコウスケいやー若手からベテランまで大活躍なゲームやこのコウスケもね本当に得点圏今シーズン1割台で対中日も0割台だったんだけどねただただ2球目までの打率は8打数4安打と甘いボールきたら残さない力は健在のコウスケいやーでかいあーこの一手でかいコウスケさんなんわいやこれマジかわらおー山本康弘一発まあ入ってるよなうわー山本康弘の一発マジか今季第1号今シーズンの打率も3割の山本康弘の一発マジかマジやうまく打たれたな今のうーわーちょっと明日もスタメンがこれだそんな悪い棒じゃないけどないやー明日怖いよこれ一発いやー取れる？取れる？やるちゃん？あぶな。やるじゃないしや。オッケー。あぶねー。工作するとこだったっけ。いや、ナイスやるちゃん。今日は攻守に大活躍のやるちゃんが締めたナイスゲームや。オッケー。えぐい。えぐいじゃないの？これ3連勝？素晴らしい。前回とのドラゴンズ戦松田では3試合連続完封負けだったけれどもナイスゲームやオッケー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 いやー最後にちょっと矢野ちゃんもね今日は今シーズン初めての3安打もうでしょ2得点とマジで大活躍いや下位打線の石原友紀も今日は2安打ということでね下位から作って上位で返すそういう野球ができてたわで、カイト君もね、4番のカイト。打率、得点圏打率4割2分3厘と、チャンスに強すぎるカイト君の1本、そして代打、まっちゃんのアンパンチだったりね。もう本当に、4回表カリステ、カープキラーカリステに一発打たれたけれども、その後は効果的に点を取れていたカープ。素晴らしい試合やったわー。ナイスゲーム。まずはこれで3勝目。今日は、その代打の攻撃の噛み合いとかあってね、兼ね合いもあって、6回でマウンド降りたけどね、素晴らしいピッチングだったよ。これ3勝目、アドバちゃん。カリスの1本だけだもんね。はい、ということでね、今日はこの後、恋今日恋を持てるんでね、そちらもよろしくお願いします。本当にナイスゲーム。アドバ命かけた勝負の舞台恐れずに進め